みんな静かに。どうしましたか？何か聞こえないか？Oh, it's a monster. まさか。Monster. マジうね。みたいだな。でもこの城ってこの衛兵が守っていたわよね。そんな城の中になんで魔獣がいるのよ。城内にもカラントがあると考えれば説明がつくわ。でもこの城には皇帝がいるんですよね。皇帝もいて魔獣もいるなんて一体。さっぱりわからないな。とにかく魔獣に気をつけながら城を調べよう。Oh, this is a dungeon. Alright, hold on. Let me. There's no map? Really? Really, really? There's a dead end. Nope. So I've been. I changed my internet provider from about 2 days.Ago, before this recording, and I think I can stream a Call of Duty Warzone right now because the last time I did that, yeah.I don't know, the Warzone is kinda so laggy for me while the streaming. If I'm not streaming it, it's good. I mean, it's not lag or anything. It's just lag. It's not lag from FPS, but it's lag from ping. You can watch it on my.Twitch, you want? But Twitch, I think it's on. Twitch is only going to save my video for like 1 week. So I don't think it will be there. And as you know, I'm going to stream it on Twitch every Wednesday on 2 PM Japanese Standard Time. 2 PM Japanese Standard Time and... Oh, hold on, I think I see... Yep. Hello there!I forget that my other ability is what strike again? I forgot about that. Purple strike. Alright. Forgot about that. Garment incarnation. Oh. We need to. I think we can.Go around that level 60. I can do, but it will take a long time. Because if the level difference is, I mean, I'm 47 and it's 60, so about.13? Gonna be a bit hard, you know, after 10, above 10? The different, yeah. That is going to be so hard. So let's... Don't attack that.
we just go around it. We can go back again, you know? Maybe some other time. Maybe when I'm not doing this recording. Just when I just want to play like that. Something here. I don't know what it is. It's open something though. Yeah, there's a lever. Can you open it? Hello? I press E, hello? Yeah! I know there's a lever. Maybe there has to be something with something? I didn't even know what I'm talking about here. Wait. There's another way here? There you go. Yeah. So the gate is blocked. And I think that's the lever. That is the lever. So we need to go back again and pull the lever and we open the gate. But I don't know if this is going to be a trap or what. This might be a trap. No, it's not might be. Will be a trap. Maybe something like high level monster beast? I don't even know. So the good thing I already like 40. So this will not going to be so hot. Alright. Oh, camera man. What's that? There's a door? Going well. Can we open it? No? No, we can't. We can't open it. Yeah. Oh, this room. Kisamara, koko de nani o shiteiru? Anta wa? Ware wa kono kyuu teijou no kanri o makasare teiru Ooreshian ke no mono da. Ooreshian te... ano... Ah...子供たちについて問い詰めよう。衛兵どもめ、誰も入れるなとあれほど言ったにもかかわらず。なああんた、ここや馬車で来たんだろう。中には連れ去った子供たちがいたはずだ。治療地以外の民を勝手に連れて行くなんて、禁忌目録に違反する行いなんじゃないか。禁忌目録違反？何を言っている。我は敬愛する陛下の言葉に従っただけ。すべては皇帝家の繁栄を願ってのことだ。陛下、陛下とは皇帝のことですか。しかしここは旧帝城のはず。皇帝は王都にいるのでは。もちろん貴様らの疑問はもっともだろう。だがそんなこと我にとってはどうでもいいことなのだ。歴代北皇帝の中で最も高貴で優美なるあのお方に出会い、使えることができただけでも我は。話が読めません。皇帝がこの城に来ているということですか。ん、キリト、何か来る人。おお、ザッパス、ちょうど良いところに来た。この者たちの処遇はお前に任せよう。あなた、will this be 何者です。 A duel? あらあら、I would like to see that. こんなところで何をなさっているのですか。あなたたちは陛下の教育を受け、立派な皇帝になるべき者たち。こんな場所で遊んでいる暇などありませんよ。I like to do a duel again. 教育？一体何の話をしているのですか。さあさあ、侍従長であるこのザッパスが付き添って差し上げますから、
急いで陛下の元へ戻りましょう。こっちの話を全然聞いていないね。そしてまた全てを陛下に捧げ、偉大なる皇帝への道を歩み始めるのです。さあ参りましょう。お坊ちゃま、お嬢様。お坊ちゃま、お嬢様。この人、僕たちを誰かと勘違いしているみたいだ。それってもしかして子供たちのことじゃん。あなた、子供たちの居場所を知っているのですか。うん、まさかあなた方。我々は連れ去られた子供たちを探しに来たのです。居場所を知っているのなら教えてください。やはり出来損ないですか。出来損ない、随分と失礼な物言いですね。陛下はご子息が不在の中にあってなお、希望を失わず新たな皇帝を育てようと尽力なさっておられます。ですが所詮は高貴なる地とは縁遠い子供たち、中には手のつけられない出来損ないがいるのも致し方のないこと。地下牢に閉じ込めお仕置きするだけではどうやら強制できないようですね。地下牢、何を言っている。やっぱりこっちの話をちっとも聞いていない。ですが陛下は慈しみにあふれたお方、そのような子供でさえ見守り続けようとする。だからこそ私は進んで陛下のためにこの手を汚しましょう。答えは聞けそうにありませんね。I hope this is a duel, but I don't think it will. 陛下の支配を逃れ、偉大なる地を拒否した者など、もはや人にあらず、すぐに処理して差し上げます。Let's go! Oh, it is a duel! Oh. Oh, I forgot about it. Oh! I'm okay. Oh, what the? What's that?皇帝のためという名目とはいえ、こちらを問答無用で殺そうとするなんて。あいつにとっては氷教会や禁忌目録よりも皇帝こそが最も優先すべき対象なのかもしれないな。殺した、お前たち人を。禁忌目録に反しているのは貴様らだ。すぐに氷教会から聖号騎士が。仕方ありませんね。私は氷教会聖号騎士アリス・シンセシス・サーティです。聖号騎士、貴様、いや、あなたが。その通りです。先ほど伝えた通り、ここへは連れ去られた子供の捜索で来ました。知っていることを話してください。我は皇帝家から旧帝城の管理を任されているのです。ある日、旧帝城内で皇帝陛下、そして侍従長のザッパスと出会ったのです。そして陛下から皇帝家のために子供を連れてくるようにと言われ。それじゃあ北帝国の皇帝が黒幕。いや違うのです。旧帝城で出会ったのは確かに皇帝なのですが、その東大ではなく。それじゃあ上位した先代とか次期皇帝候補とか。それは違う。我自身おかしいとは感じていたのだ。だが敬愛する皇帝に疑問を抱くような非礼は。だがそもそも陛下がなぜこの城に。いや、そもそもなぜ生きて。変だ、おかしい。なぜ、なぜ、どうして。
どうやって待ってくれ、それ以上は考えなくていい。しかし我は聖号騎士に行いを問われている以上、アリス、こいつを解放してやってくれ。いいんですか？皇帝の正体と目的について疑問は残るけど、本人も全容を理解できていないみたいだ。それにこれ以上問いただしたら、こいつもひょっとしたらジャイアント族みたいに暴走して。わかりました、オーレシアン家の者よ、行きなさい。ありがとうございます。彼は一体どうしちゃったんだろう。先へ進んで確かめるしかないな。あれは、ah, that's kind of creepy because their eyes open. Oh no. What is this? 子供たちが、あなた一体子供たちに何をしたのです？騒がしい。一体何だというのだ？貴様らはこの城のものではないな。どうやって入り、どうしてここにいるのか迷い。今日のわらわは機嫌が良いのでな。立ち去れ。それが唯一貴様らが取れる行動だ。私たちはさらわれた子供たちを追ってここまで来たのです。そんな横暴な言い分が許されるなど。許されるに決まっておろう。わらわはノーランガルス北帝国第四代皇帝、かようでノーランガルスなのだから。 The what? 皇帝、この人が。これは人間じゃなくて人形だわ。みんな見た目が同じだが、さらわれた子供たちと彼らは共通した特徴を持っている。やはりこの人がオレシアン家の者に命じ子供たちを。ああ、ロード、なぜそなたのように優秀な子はなかなかおらぬのだろうな。あんた、本物の子供たちに一体何をしたんだ。わらわの言葉が聞こえなかったか。立ち去れと言ったはずだ。So, she been... ザッパス、ザッパス、Resurrect? 今すぐにこの無礼者たちを連れ出せ。ザッパスとは先ほどの女性の名前。悪いが、俺たちはあんたが質問に答えるまで引き下がる気はない。これだけ言い聞かせてもなお無礼を重ねるとは。しかし相手が強人であろうと高潔さを損なわぬ皇帝の寛大なる心、この身をもって示す機会か。よかろう、貴様にわらわと話す権利を与える。それじゃあ聞かせてくれ、なぜ子供たちを連れ去った。連れ去る、何を言っておる。わらわは次期皇帝とするべき子供を集め、ここで教育を施したというだけのこと。So, yes, she is the witch. だがどの子も素質を欠いていてな。今はしつけの最中だ。しかし出来が悪くとも我が子には変わりがない。見捨てることはないぞ。その子たちには本当の親がいる。本当の親のところに子供たちを返してやるんだ。本当の親だと？親は養育しているわらわに他ならぬ。これ以上のざれ事は許さぬぞ。そういえば、さっきあの人形に向かってアロードとつぶやいていたな。一体アロードとは誰なんだ。あんたが集めた子供のうちの一人なのか。無礼者、アロードをかような言葉で罵ることは許さぬ。あの子は他の子などとは違う。全くもって違うのだ。アロードは
この身を痛めて産んだ紛れもないわらわの大切な息子、かわいいアロードよ。それじゃあアロードはどこにいるんだ。自分の子供が実在するならなぜ他の子供を育てる必要がある。ザッパスや貴族に命令し北帝国の子供たちを無理やり。貴様たわけたことを。アロードはいる。親であるわらわがそれをたがえるはずなどない。ならそれを証明してくれ。今は無理だ。ザッパスに城中を探させたがどこにもいないのだ。アロード、どこへ行ったのだ。Because he's already dead. 皇帝にふさわしい存在へ成長させる、それこそがわらわの。一体どういうことなんだ。貴様らザッパスと共にアロードを探すのだ。見つけた暁にはいくらでも褒美を出そう。なぜ私たちがあなたの要望に。いや、やらせてくれ。俺たちにアロードの捜索を任せてほしい。キリト、その代わりアロードが見つかったらその子たちを本当の親の元へ返してくれ。いいだろう、必ず見つけなさい、わらわの大切な息子を。ああ、わかった。 I don't even know what Kirito thinking。 あんな人と約束なんかして大丈夫なの。ええ、正気とは思えません。だからこそあの場で剣を抜くのは危険だと思ったんだ。激高して子供たちを傷つけられるかもしれないだろう。カヨーデとまともに話すにはアロードの行方を示すしかない。わかりました。ではどこから始めます。まずはこの城をくまなく調べよう。皇帝家について記された本があればアロードについても何かわかるかもしれないね。それじゃあ本や資料が収められている場所を探してみようよ。ここは書庫のようですね。でもこの中から探すってのはなかなか骨が折れそうだね。とはいえ他に手がかりがありそうな場所もないし調べてみよう。キリト、これを見て。カヨーデ様の死後も依然としてご子息のアロード様は跡目争いの渦中にあり、これ一体何の本だ。日記見たよ。偶然カヨーデに関する記述を見つけたの。侍従長ザッパスが書いたみたいだけど、カヨーデの死って一体どういうことなのかしら。ひとまず日記の内容が事実なのか確認してみようよ。皇帝家がここで暮らしていたのなら彼らのお墓もあるんじゃないかな。そうだね、敷地を回って墓地を探してみよう。ここが墓地のようですね。皇帝家の人間が埋められているのでしょう。こんな場所にあるカラントなんて嫌な感じだね。何にせよこいつを切ろう。ん？何か落ちましたね。前に南帝国で見つけたのと同じ種子だ。一応これも持ち帰ってカーディナルに渡そう。キリト君、どうしたアスナ。これ見て。ノーラン・ガルス北帝国第4代皇帝カヨーデ・ノーラン・ガルス、ここに眠る。カヨーデ、なぜ彼女の墓石があるのですか。そんな、本当に彼女は死んでいるってこと。 I mean, like I told youI think is resurrection even possible? 一度死んだ人を生き返らせるなんて。I mean, maybe? 一体どういう方法なんだろう。 In this world? 天命がゼロになればやがてフラクトライト、魂が消滅する。アドミニストレーターは死体となった肉体をカセドラルシターに変えて生きながらえているけど、
ジャイアント族や海王でもその方法を取って生き続けているとは思えない。まあかといってどんな方法で蘇ったのか見当もつかないんだけどさ、他に死者を蘇らせる方法といえばアドミニストレーターによるリネルとフィゼルの実験だけど、あれも結局はうまくいかなくて諦めたはずだからな。死者を蘇らせるなんてちっとも理解できないし、オーレシアン家の人が混乱していたのも無理はないよ。そうだな、彼にとって皇帝は盲目的に従うべき相手だったから、個人のはずという疑問を無理やり飲み込んだんだろう。キリト君の推測が正しければ、火曜ではこの時代の人じゃないってことだよね。もしかしたらアロードもすでに死んでいて、彼のお墓もここにあるのかもしれないよ。そうだね、探してみよう。彼のお墓はないみたい。そうか、この城は広いし他の場所を調べよう。そういえばキリト、カヨーデが死んでいるってことに気を取られたけど、例の日記まだ途中までしか読んでいないよね。キリトさん、続きを読んでください。やがてアトメ争いに敗れたアロード様は身分を平民に落とされ、城から追放されることとなった。だからアロードの墓がこの城にないんだね。日記はここまでだな。平民になった後はどこへ行ったんでしょうか。ここにある歴史書に追放したもののその後がわざわざ書かれているとは思えないな。待ってお兄ちゃん、日記に何か挟まっているよ。これは似顔絵みたいね。もしかしてこの人がアロード・ノーラン・ガルス。見て、彼がつけているこの首飾り、あれなんだか見覚えがあります。なんだっけこれは。 Is it that old man? あのおじいさんがつけてたものだ。 Yeah。 ええ、そうだ、初めて会った時に皇帝家からもらったって言っていましたよね。ああ、もう一度あのおじいさんに会いに行こう。